はい、いつもありがとうございます。パーソナルプロジェクトセレクトユーロ4パック、はい、ご依頼者 KM さんですね。で、用品とかとね、明日発送、木曜日発送の金曜日着でよろしくお願いします。はい、レングレットさん、ズブヤさん、チェコのルーキーですね、トマスさん。あ、光ってる、ハイナンバー、せーの、ん？スティーブ・ベル、なんだろうねオランダの選手、でも初めて見たな。ベルワインっていうのかな、ね。はい、シルバーですよ。ルーキーじゃないの、なんだろうね。はい、シルバーなんでね、カード初めて見ましたよ。てかこのハイナンバーにしかいないんじゃないですかね、多分。そういうのがね。あ、オランダデリフト、ひっくり返ってる、せーの、ん、クルトワ、ベルギー、サインか。お、サインだ、クルトワノートです。お、デヨングパープルこのパックすごいですね。クルトワのサインとデヨングのパープル来ました。オランダですね。下巻いちゃいました。53-79。デヨングルーキーですね。よいしょ。いいね。パックでこの辺出てくれれば全然ね、ありですね。ドンナルンマ、セメノフ。はい。ルーキーが出ますね。あ、大カットだ。せーの。誰だ、スウェーデンの選手かな。そうですね、アンドレアス、あ、その下もアンドレアスさん。はい、36-149で4パック目。よいしょ、ステファネンコさん、パルミエリさん、アイハンさん、デコイでした。よいしょ、青か、せーの、誰だ、マーロスさん、ウクライナ、青パラ、それと、ルーベン・ディアス、ポルトガル、79-225ですね。はい、ということで、まあサインも出たし、パラレルもまあまあね、ちょっとオランダのハイナンバーの子はカードがあんまりないんじゃないかな。オランダもなんかね、復活して、前回は出れなかったんでしたっけ、なんかオランダの方が言ってたな。はい、デヨングルーキーですからね。それとクルトワと、はい、サインと出ました。ちょっと、ま、ローダー、あとこの子ね。はい、まあこの2つかな、いいとこね。はい、じゃあこれと一緒に、用品系も、はい、同梱でお送りします。はい、ありがとうございました。